皆さん、こんにちは。ゴシップ大好き、ネクストネーション TV です。今日の世界のトップゴシップは、エプスタインの性的虐待スキャンダル、欧米の富豪が暴かれた衝撃の真実です。では早速、レッツゴシップ。ジェフリー・エプスタイン、かつては成功した実業家として、知られていましたが、彼の経歴には暗い影がありました。彼はその裏で未成年の少女たちに対する性的虐待を行っていたのです。エプスタインは成功した実業家としてのイメージを持ち、政財界や王族との広範な人脈を築いていました。しかし、その裏では児童への性的暴行などの容疑が浮上していました。2006年にフロリダ州パームビーチの邸宅で少女らに金を払い、性的な行為を行ったとして起訴されました。彼の性的虐待はその後も広がり、未成年の少女たちを買春するなどの行為が明らかになりました。驚くべきことに、エプスタインの事件には司法の歪みも含まれています。2008年の判決では、児童買春一件の罪を認め、軽い判決が下されました。さらに、司法取引によって、連邦レベルでの起訴を免れることとなりました。2019年に勾留中に自殺したとされていますが、その死には疑問符がついています。一部の専門家は彼の死に他殺の可能性を指摘しており、事件の真相には多くの疑問が残されています。エプスタインの恋人であるギレイヌ・マクスウェルも彼の行為に加担したとして逮捕され、禁錮20年の判決が下されました。彼女の逮捕は事件のさらなる展開をもたらしました。エプスタインの性的虐待スキャンダルは単なる個人の問題ではありません。それは社会の闇や権力の乱用を暴き出すものであり、我々はこれを忘れてはなりません。その教訓を胸に刻み、社会をより良くするために努力することが重要です。このような事件が二度と起こらないように、私たち一人一人が責任を持つことが重要です。今日の動画はここまでです。もしこの動画が気に入ったなら、高評価とチャンネル登録をお願いします。皆さんのコメントお待ちしています。また、お会いしましょう。ありがとうございました。バッハハイ。